日本人史上、最も外野守備が上手い選手が新庄剛志という事実。はい。岡田定期。岡田彦。秀則。飯田哲也だと思う。飯田やろ。飯田は内野もキャッチャーもできるからな。わいもこれやと思う。ドームでホームラン取ろうとしてたの気違いすぎて笑うわ。松本哲也。赤星のりひろ。岡林だろ。一郎。高橋由伸。屋敷ではあかんのか。赤松。新庄は守備硬いす技術 S、飯田足S硬い技術 A、一郎足S硬いす技術 B、センターだとこれか？一郎はライトの方が適正あったやろ。肩の強さや送球の精度はすごいが守備範囲が広いイメージはそんなにない。秀則足A硬いす技術 S。関川も地味に上手かったがゴールデングラブ取ってないんやな。モッサンって守備どうやったん？福本豊はすごすぎて逆に評価されない。世界の盗塁王やろ。素人か知らんけど秋山浩二。足速くて判断良くて球際も強いやつ。岡田やろ。ろくに試合出てこないやつは論外やろ。狙ってボールに当てられるの秀則ぐらいやろ。秀則やぞ。